韓国紙が報じた、日朝極秘交渉、は眉唾、有力な家紋の政治家、は明らかにおかしい。専門家が指摘する問題部分。韓国の大手日刊紙中央日報の日本語電子版は6月13日、朝日、モンゴルで秘密接触。金正恩氏の直接指揮を受ける情報機関関係者が出席との記事を配信した。中央日報によると、北朝鮮側の代表団は3人で、日本側の代表団には政治家も含まれていたという。記事の内容は日本でも大きく報じられ、林芳正官房長官は13日の記者会見で、事柄の性質上、答えは差し控える、と明言を避けた。まずは問題の記事から、核心部分だけをご紹介しよう。複数の情報筋によると北朝鮮と日本の関係者らは、先月モンゴルであった。関連事情に詳しい消息筋は、両国が先月中旬、モンゴルのウランバートル近くであったと承知している。とし、北朝鮮では警察総局外貨稼ぎ関係者など3人が参加し、日本側からは有力な家紋出身の政治家が代表団の一員として出てきた。と明らかにした、デイリー新潮は4月9日。岸田政権下での日朝首脳会談は完全消滅。金曜忠氏が激怒した背後に金正日中正派との記事を配信した。早稲田大学名誉教授の重村智義氏が執筆した署名記事だ。要点をご紹介しよう。北朝鮮の金曜忠氏、金与正、朝鮮労働党副部長は2月中旬、日朝首脳会談は可能かも、と述べていた。その後、水面下で交渉が続いていたのだが、3月26日に金与正氏は日本とのいかなる接触会談も拒否する、と宣言してしまった。その理由として金与正氏は内閣官房長官は記者会見3月25日を通じて拉致問題が解決したとの私の主張を絶対に受け入れることができないとの立場を明確にした。日本とのいかなる接触、会談も拒否する、と説明した。中央日報の記事は誤報？ちなみに中央日報も、日本が拉致被害者問題の解決が最優先だという従来の立場を貫いたため、北朝鮮は日朝会談を拒否したと伝えている。改めて重村氏に取材を依頼すると、中央日報の記事は、率直に言って信憑性に乏しいと思います、という。韓国のメディアにとって日朝交渉は厄介な問題です。韓国にとっても重要なテーマであるにもかかわらず、北朝鮮と日本の交渉なので、韓国には正確な情報を取れる取材先がありません。その一方で、日朝交渉の最新状況を報じることができれば、自動的にスクープとなります。現状は書いた者勝ちの状況でもあるわけです。情報が入ってこないのは韓国の情報機関も同じです。そのため観測気球を上げようと、情報機関が中央日報に記事を書かせたと見ています。この結果、韓国政府は日本政府に、こんな報道が出ていますが、と探りを入れることが可能になります。なぜ重村氏は中央日報の報道に信憑性を感じなかったのか、それは記事に不可解な記述があるからだという。記事の矛盾点。まずニュースソースを複数の情報筋によるとと書いた記事は眉唾物とみなすのは国際報道の常識です。取材に自信がある記事なら、はっきりと政府高官によるととか外務省筋によると、と明記するからです。さらに中央日報の記事には、北朝鮮側の代表団は、情報機関である偵察総局の関係者と外貨稼ぎの働き手で構成されたと書かれています。一応、理由はいろいろと書かれていますが、対日交渉を担当するのは国家安江省で、それ以外はありえません。同重村氏、日本側の代表団に有力な家紋出身の政治家が含まれていたという記述も違和感があるという。北朝鮮も韓国も家柄を重視する傾向がありますが、日本は両国ほどではありません。
特に北朝鮮との重要な会談に出席するとなれば、外交や北朝鮮の事情に精通した政治家が選ばれるはずで、家柄など関係ないはずです。中央日報の記述は韓国社会の常識に引っ張られた格好になっており、これでは信頼度が下がります。同重村氏、さらに北朝鮮の政治システムも、中央日報の記事は無視してしまっているという。記事はモンゴルを舞台に日朝の関係者が実務者協議をスタートさせたように読めます。こうしたボトムアップ型の外交は普通の国家ならあり得る話です。しかし北朝鮮は独裁国家であり、トップダウンの命令系統しか存在しません。金与正氏の意向に逆らって日本と交渉を続けていたりすると、国家反逆罪に問われる可能性があります。実際、金与正氏は日朝が交渉を続けているとき、なぜ日本側は下っ端とばかり話をしたがるのか、私と直接話をしないのはなぜだ、と苛立っていたことがわかっています。同重村氏、金正恩の親書、とはいえ、最初から最後まででたらめという記事を書くのは逆に難しい。中央日報の報道にはそれなりのファクトも含まれているという。関係者が明かす。6月5日新聞各紙は岸田首相が8月のモンゴル訪問を検討していると報じました。モンゴルは親日国として知られており、ウフナー・ギンフレルスフ大統領は日朝交渉をバックアップしていたのです。具体的には林芳正官房長官と金与正氏の連絡役を務めていました。日朝交渉が決裂した3月、北朝鮮の外交関係者がモンゴルを訪問し、フレルスフ大統領に金正恩氏の親書を渡しました。モンゴルは北朝鮮に食料を援助しており、親書は送られた羊1万5000頭へのお礼が書かれていました。ところが、その後に林官房長官の発言に触れ、大統領は日本が朝日会談に前向きだと言っていたが、本当にやる気はあるのか？との質問が書かれていたのです。モンゴルが日朝交渉の舞台になっていたのは事実であり、だからこそ韓国政府にもメディアにも情報が入ってこなかったのだ。そして3月の時点で、北朝鮮は日本との交渉を完全に打ち切っていたことが親書のエピソードから読み取れる。北朝鮮の動き。日本政府の場合、日朝交渉が決裂しても、直接的に責任を取らされる担当者はいない。林官房長官が辞任に追い込まれることはない。ところが独裁国家である北朝鮮は違う。必ず責任を取らされる人間が出る。日朝交渉を担当していたのは金、英哲キムヨンチョル氏という政治家で、彼は対日工作の専門家でもあります。情報機関の顧問を務め、金与正氏のブレーンの一人でした。ところが日朝決裂の責任を問われ、失脚してしまいまったのです。代わりに外相の経験を持つスモモ前検、李尊厳氏が抜擢されます。中央日報は日本と北朝鮮の代表団が5月にモンゴルで会ったと報じましたが、金英哲氏が失脚し、李善健氏が抜擢を受けて労働党内におけるポジションを上昇させている時期とちょうど重なり合うのです。こうした状況を考えると、日本側と実務レベルで対応できる北朝鮮の人間は誰もいなかったはずなのです。前出の重村氏、ちなみに金英哲氏は対日工作を担当していたため、日本にとって彼の失脚は喜ぶべきニュースだという。もし中央日報の報道が事実だとすれば、日本側が北朝鮮に金を支払った可能性も浮上します。例えば韓国と北朝鮮が南北首脳会談を行った時は、必ず韓国から北朝鮮に金が支払われています。北朝鮮は日本にも同じことを必ず要求し、金の受け取りを確認しなければ代表団との会談には応じないでしょう。同重村氏、岸田さんには何も期待できない。軍艦島の世界遺産登録、慰安婦合意と外相時代に2回も韓国に騙された。そして、徴用工問題では韓国の肩代わり案を安易に認めてしまった。
肩代わりではなく、日本にはもう債務がないことを認めさせなければいけなかったのに。案の定、韓国側はコップの水理論という勝手な主張をしだした。韓国はすでにコップに水を半分注いだ。残り半分は日本が注いで満たせ、と。結局、肩代わりどころか日本も金を払え、と要求している。これで韓国に騙されたのは3回目。さらにレーダー照射問題では、韓国はレーダー照射などしていないと言っているのに、再発防止で合意したという意味不明な手打ちで強引に解決を図った。その直後に韓国は竹島周辺で日本への事前通告なしに海洋調査を行っている。これで4回目。こんな首相が北朝鮮を相手にできるはずがない。